九州の大雨は今後も続く見込みです。引き続き土砂災害などに最大級の警戒が必要です。九州には発達した雨雲がかかり続けていて、先ほど気象庁は長崎県壱岐市で50年に一度の記録的な大雨となっていると発表しました。この後も九州では局地的に非常に激しい雨が降る恐れがあり、明日昼までに九州北部で200ミリの雨が予想されています。土砂災害や河川の氾濫などに厳重な警戒が必要です。